これは地球で最も深い場所です。最新の計測では水面下1万911メートルとされ、海面を基準にエレベストをひっくり返しても山頂が底につかない深さです。その底は深い水面下に隠れており、まだまだ多くの秘密を隠しています。その深みには光も届かず、普通の海洋生物もこれほど深くは潜りません。しかしこのような場所にも生命が存在します。最近の研究によると、光の欠如と海面での大気圧の1000倍以上にもなる水圧に耐えうる生物も存在することが明らかになっています。確かにそこの住民たちは少し特別な外観をしています。それともこうした生き物は私たち人間に追い出された伝説上の怪物たちなのでしょうか。マリアナ海溝は1875年、研究船チャレンジャー号の乗組員が太平洋の海底調査を行った際に偶然発見されました。マリアナ諸島の近くに来ると、突然装置はスチールケーブルを引っ張って深く沈みました。ケーブルの長さが足りないので1キロメートル分追加しました。そして何度も何度もそれを繰り返すことになりました。最終的にチャレンジャー号は8000メートルの深さまでを観測して一旦終了となりました。装置をさらに下ろすことは危険だと判断されました。そして1960年になってから初めて人類がマリアナ海溝の底を突き止めました。このような深い場所での生命の存在の有無を確かめるという前代未聞の任務を与えられたのは、海軍軍人のドン・ウォルシュと科学者のジャック・ピカールでした。水圧に耐えるように探査のための装置は13センチメートルもの厚い金属のケースに入れ、5時間もかけて沈めて行きました。2人が海溝の底を探査した時間はわずか12分間でしたが、その間に驚きの発見をすることができました。なんとマリアナ海溝の底でヒラメに似た30センチメートルほどの平らな形の魚を見つけたのです。装置の精度が上がるにつれ、恐ろしい情報がこの海の深みから届くようになりました。いくつかの深海探査機では不気味な音が録音されました。また巨大な生き物の怪しい影のようなものが記録に残ることもありました。これについて研究者たちの意見は大きく2つに分かれました。戦死時代の怪物ザメが海溝の水域に隠れているという説と、そこに隠れているのは目が退化したカレイの仲間だという説です。さてマリアナ海溝の底に住んでいる生物の正体は一体何なのでしょうか。1996年、球状の探査装置グローマチャレンジャーが太平洋に沈められました。その外観から研究者たちはこの装置をハリネズミと呼んでいました。ハリネズミが海底に向かう途中で、すでに金属が擦れ合う時のような不気味な音がキャッチされました。研究者たちは装置をすぐに水面に引き上げました。金属ケースの側面が噛まれたようにシワになっていました。太さ20センチのスチールケーブルはもう少しで噛み切られそうな状態になっていました。研究者たちの意見は一つでした。ハリネズミは未知の怪物と遭遇したのです。さらにドイツの研究者たちは、これは何か説明のつかないものであると主張しました。彼らは2000年代の初め、マリアナ海溝にハイフィッシュという探査機を投入しました。するとある時点で機器がフリーズし、途中で止まってしまいました。カメラはその場所の画像を送信し始めました。そこには巨大な生物の暗いシルエットが映っていました。それは右へ左へとゆっくりと漂い、やがて装置が揺れ出しました。ハイフィッシュは電気攻撃を仕掛けました。すると揺れは止まり、その生物は姿を消しました。彼らはこれは太古の海洋の王であり、200万年前までに絶滅したとされる巨大ザメ、カルカロクレスメガドロンであるという説を立てました。もしこの説があらゆる批評に十分耐えうるのであれば、マリアナ海溝に関する他の伝説よりも有力になるでしょう。さて2012年にタイタンという装置を投下した研究者たちも
個の未知の生物に遭遇したと主張しています。水中世界の写真とビデオを撮影するためにこの装置は深く水中に沈められました。ある時点でカメラに奇妙な物体の姿が捉えられました。タイタンはまるで複数の金属の円筒に取り囲まれたように見えました。円筒は動かずに水中に静止していました。装置を近づけて見てみるとそれは UFO を思わせるものでした。しかしタイタンが水面に戻ってくることはありませんでした。この機械とともに海は全ての記録を飲み込んでしまいました。このような状況ではありますが、多くの研究者はマリアナ海溝には生物が生息していると確信しています。おそらく生命は存在しているのでしょう。しかし地球の他の地域の生物と同じような生物なのでしょうか。マリアナ海溝の海域には実際奇妙なサメが生息しています。例えばここにはミツクリザメというサメが住んでいますが、その奇妙な外観から英語ではゴブリンシャークと呼ばれています。興味深いことに現在までに捕獲または観察された例はたったの45匹です。ミツクリザメの顎は独特な構造になっています。狩りをする際顎が飛び出し獲物に噛みつくのです。その後このモンスターは獲物とともに顎を引き戻します。ゴブリンという名前の理由である鼻のコブは多くの電気感受性細胞からできています。これにより獲物の存在を察知し居場所を特定することができるのです。ちなみに深海の魚たちはとても大食いであるという特徴を持っています。これは欲張りだからではなく、そこには食料が少ないからだと考えられています。オニボウズギスはまさに大食いチャンピオンです。一見この魚には特に変わったところはないように思われます。体長は20センチメートル程度で、目立って大きなヒレや発達した筋肉があるわけでもありません。しかし骨は非常に弾力性に富んでおり、また口と胃も非常によく伸びるようになっています。これによりオニボウズギスは自分より数倍も大きな生き物を食べることができるのです。マリアナ海溝で生きる生物はほぼ全てが捕食者です。光が届かない場所では植物が生息することができないのです。こうして水中のモンスターたちが唯一生き延びる方法はお互いを貪り合うことだけとなるのです。ここに住む生き物たちは皆しっかりとした歯が生えていますが、これもそのためです。さらにそれぞれが獲物を捕まえる独自の技術を持っています。例えばデメニギスの見た目は控えめに言っても特殊です。額は透明で、その透明な組織の層の下に回転する目が隠されています。目の周りは透明な液体で満たされています。この珍しい構造のおかげでデメニギスはほぼ完全な暗闇の中でわずかな光を捉えることができます。さらに獲物が急に方向転換をしても見逃すことはありません。視野の広さも超一級なのです。それにしても海溝の一番底に住んでいる生物は何でしょう。2010年に研究者のグループがマリアナ海溝の底に向けて資料採集用の自動潜水装置を投下しました。収集されたサンプルと酸素レベル分析により膨大な数の微生物の存在が明らかになりました。これらの微生物は全ての生物と同じように呼吸します。そしてそれらによる酸素消費がここの微生物群の活動に関する間接的な指標となります、とターンウィッチ博士は話します。そして驚いたことに、これらの原始的な単細胞生物の活動は隣接する深さ6キロメートル程度の海溝高原よりも海溝の最下部の方が約2倍も盛んであることが明らかになりました。こうした生物は海洋上層から落ちてくる動植物の残骸を栄養源としているからだと考えられています。地球上には私たち人類が解くべき謎がまだまだ多く存在しています。皆さんはマリアナ海溝に何が隠されているとお考えですか？このビデオが気に入ったらいいねを押してください。ではまた次回お会いしましょう。